今日もです。親父の晩御飯の時間です。それではいただきます。まずお味噌汁からいこうかな。はい、れん草とカニカマのお味噌汁です。実はですね、こんなの買いました。料亭の味減塩 25% ね。430g ぐらいでお値段が200円ぐらいなんで、普通のねカップのお味噌を買った方がお値段的にはもちろん安いんですけども、こちらね、まあ注ぎやすいとかそういうのもあるし、だいたい一人暮らしでね 600g とかそうは使い切れないですよね。特に味噌汁飲む方じゃないですしね。でしかもこちらね、大さじ1杯にねお湯入れるだけでもねいいんですって。だからもう簡単なんで、だからこれもカニカマと、あとはね冷凍のほうれん草を入れて、そのままね、お湯を注いだっていう感じでございます。美味しいよ。しっかりだしも入ってるんでね。ご飯はね新潟県産のコシヒカリ、とても美味しいです。で、サバ塩、これはね、昨日ちょっと焼いちゃって今チンしたんでね、ちょっと硬いかな。2切れやってね、1切れはもう昨日食べちゃったのよ。で、まあ動画も昨日は撮ってないから、骨がね、骨があるから魚はあんまり食べないんですけど、皮が取れない。よいしょ。どうも骨が入ってるからね。でも塩加減もいいし、今日こちら声優さんのすもも、香りがいいわ。乾杯。これいいね。この間の梅も良かったけど、サバ思ったより塩効いてないな。よいしょよいしょ。ちょっと一回、解体しました、サバを。里芋の煮物です。これはスーパーのよ、スーパーのです。美味しい。好みで具材を増やせるのがいいな。そしてコーンレタスサラダ、ブラックペッパー振りました。どうかなと思って、合わなくはないと思う。いいね。
ンマヨがうまいもんね。弁当用にね、買ったよ。ゆかり。たまに無性に食べたくなるよね。このゆかりとね、同じぐらい無性に食べたいのがね、海苔の佃煮。とりあえずゆかりにした。うん、里芋はちょっと残して明日お弁当に入れようかな。枝豆買っちゃった。うん。うまい。ゆかりうまいな。うまいわ。ブラックペッパーはもうちょっと多くていいわ。マヨネーズも。
でした。あの煮物は明日お弁当に入れます。またちょっと枝豆だけ食べていきます。お味をしちゃった。うん、はい、ってことでね、ご視聴ありがとうございました。今日はサバの塩焼き、里芋の煮付け、サラダ、ほうれん草の味噌汁などで美味しくいただきました。ご視聴の方いつもありがとうございます。バイバイ。